こんにちは、はずきひまりです。今回は私の洗顔方法を皆さんにご紹介できればなと思います。今ね、お仕事終わりでこんな感じでメイクしてるんですけど、いつもコメントとかでひまりちゃん毛穴が見えないってね、ありがたいことに言ってくださる方が多くて、そのね、洗顔方法とかよく聞かれてたので、今回は私のこの毛穴をね、目立ちにくくする洗顔方法を皆さんにご紹介できればなと思います。はい、ってことでまずね、メイクを落としていこうかなと思います。もうとりあえずいつも撮影終わったらすぐにメイクとかも落とすすごいぺっちゃんこ、髪の毛もくっちゃいます。はい、こんな感じで何にも顔にねかからないようにして、まずカラコン外すわ。はい、じゃあカラコン外したのでメイク落としていきます。私はね、いつもメイク落とすときに必ずオイルクレンジングで落とすようにしてて、使っていくのはこのアテニアのオイルクレンジングです。まあオイルクレンジングだったら何でもいいんですけど、こんくらい取って落としていきます。私その韓国の YouTuber さんとかをよく見てるんですけど、お肌綺麗な方のそのメイク落とす方法とか見てたら、ほとんどの方がオイルクレンジング使ってたんですね。このね、オイルに変えてからお肌が綺麗になった気がするので、そこからはねもうずっとオイルタイプのクレンジングで落とすようにしてます。そう、しかもこれ結構落ちねんな。こんな感じで優しく全体的にメイクオフしていきます。はい、じゃあ洗い流します。はい、こんな感じで落としました。ちょっとさ、めちゃめちゃ肌荒れしてて大きいニキビとか鼻周りとかいつもより赤みひどいんですけど、こんな感じでしっかりメイク落としたら OK です。はい、でメイクねちゃんと落としたので洗顔をしていきます。で、洗顔するときなんですけど、前までねこうやって手でこう洗顔してたんですけど、最近ね韓国の方がよく使ってるものがあって、それがねこの洗顔ブラシなんですけど、私が使ってるのはこのセルリターンのブルバブエッグです。皆さんこの洗顔ブラシって知ってますか？これね、ほんと最近韓国の有名な方とかが使ってて、その中でもこのセルリターンってパクソジュンさんとかカンソラちゃんとかイミンホさんとかがモデルしてて、その LED ですごい有名な会社なんですね。そう、私もねずっと気になってて最近使い始めたんですけど、使い方としては、そう、洗顔するときにこのブラシでこうくるくるしながら使っていくっていう感じで、大きさがコンパクトじゃないですか。こういうね小鼻の凹凸とかも小回りが効いて、持ち運びにもいいから、私よく温泉とかお泊まりとか行ったりするんですけど、そういう時にもね持っていきやすいので、すごいお気に入りでよく使ってます。で、その時に使ってる洗顔があるんですけど、このねエリクシールの洗顔を使ってます。これをね手に出して泡々にしてから、このブラシでこんな風に洗顔していきます。でね、これここに指を入れるところがあるんですね。ここにこう指を入れたら、わかるかな、オートセンサーで振動するんですよ。地味にこう振動してるの、カメラで伝わるかな。これ IPX 6等級防水構造なので、そのシャワーとか入浴でも使えるんですね。私いつも洗顔するときお風呂の中で洗顔するので、この今やったみたいにこうやって指入れたらさ、オートセンサーで反応してくれるじゃないですか。濡れた手とか滑る手でこのボタンを押したりしなくていいので、それがね簡単でめっちゃいいなと思うポイントです。じゃあちょっともう洗顔していきますね。ある程度顔濡らしてこれ使っていきます。最初ねこういうジェルタイプなんですけど、手になじませた瞬間泡泡になるので、この泡を顔全体にこんな風にのしていきます。洗顔ブラシを使うときはできるだけ泡々な洗顔の方がより良さを発揮できるんじゃないかなと個人的に思ってるので、まあ普通の洗顔でも泡立ててもらったらいいんですけど、私はこの泡立てるのがめんどくさいので、泡で出てくるやつを使っていつも洗顔してます。はい、じゃあ早速ここに手入れて、センサーがね反応したら、あとはこうやってくるくるするだけ。こんな感じ、普通に簡単に
くるくるくるって滑らすだけで綺麗にしてくれます。私ね、洗顔ブラシの YouTube 最初見た時に、やっぱ洗顔ブラシって結構お肌にね刺激が強いんじゃないかなっていう印象が大きくて、私は敏感肌なんですね。そうなんで、こんな感じで洗顔ブラシで洗っちゃうと結構顔がねこう痛くなったりするんじゃないかなって思ってたんですね。そうなんですけど、思ってた以上にこのなんていうのかな、洗い心地が優しくて、このブルバブエッグは毎分ね約1万回振動するみたいです。すごくない？1万回ってそんな振動してるんや。なのでその手洗顔より優しいのに毛穴の汚れを優しく浮かしてくれるんですね。そうなんかめっちゃいいなと思って、しかも気持ちいい、ほんまにこれで。このねシリコン自体も FDA 認証の人体無害シリコンを使用してて、わかるかな、細かいこのシリコンの先端が 0.08mm でめっちゃ細かいので毛穴をねしっかり洗浄してくれます。こんな感じで、私は小鼻の部分が一番毛穴気になるので、小鼻を重点的に優しくねくるくるしてあげてから、頬の部分とか優しく優しくくるくるしてあげてください。本当にね、みんなが思ってる以上にブラシの触り心地というか洗い心地が優しいです。気持ちいい、いつもこうやってしながら寝そうになるほんまに気持ちいいねんな。はい、こんな感じで全体的にくるくるできたら洗い流していきます。はい、洗い流しました。ちょっと顔拭くわ。どうですか、めっちゃ綺麗な仕上がりじゃない？ちょカメラでわかるんかなこれ。毎回ね毛穴がすっきりしたなって実感できるんですよね。こうもうパーって洗い流した感じ。あとはねもう乾燥しないうちにいつも通りのスキンケアをしてもらえたらなって思うんですけど、このねブラシで洗顔した後のスキンケアの浸透力、みんなびっくりすると思う。やっぱさ毛穴の詰まりが気になってる時ってスキンケアの浸透もいまいちじゃないですか。本当にねこれ結構みんなに味わってほしいかも。結構びっくりすると思う。スーッとお肌に馴染んでくれてる感じがする。スキンケアはね、まあみんなそれぞれのスキンケアをしてもらえればなと思います。でクリーム塗って保湿します。マジで肌荒れがやばくて、ここにめっちゃ大きいニキビできてんねんな。ニキビできてるところとかもこう手で触れたらさ結構痛いじゃないですか。それとかもなあんまり痛くないね。すごくない？それはすごいよな、優しいんやなって思う。はい、こんな感じでね、今日この洗顔ブラシ使ったんですけど、他にもねもっと色があって、ピンク、パープル、グレー、ブルーで今日使ったこのライムの5色があります。めっちゃねカラーバリエーション豊富やし、お値段が税込みで2970円なのでめっちゃ手に取りやすいですよね。私のね視聴者さんは学生さんがほとんどなので、コスパはできるだけ安く抑えたいって方が多いと思うんですけど、そんな方にね本当におすすめです。まだねお好きなカラーを概要欄に貼ってある URL から飛んで選んでみてください。はい、ということで今回は私の洗顔方法のご紹介でした。少しでも参考になりましたらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。 Twitter、Instagram、TikTok もしてますのでそちらのフォローもお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。